はい、こんにちは、りなです。はい、今回は、なんだっけ、さっきリクエストの、提供できるストーンの、パート2いきたいと思います。さっきはノーマルで、次はレアです。はい、では行きます。後ろの方だけピントが合っているんですよね。これぐらいにしておきましょう。では紹介していきます。多分何もしてないからピントが合っていないと思うんですよね。やっぱりこうやってやると後ろがピントが合ってるんですよね。はい。モコモコハートイヤーマフアレンジヘア。ちょっとごめんなさいね、倒れちゃった。ちょっと待ってください。なんか倒れちゃう。はい。ローズピンクメイク。モコモコハートキャミ。ニットキャミ。間違えました。ハピナラヒルちゃんワンピース。ビューティフルフェザーワンピースかな。はい、もしかしたら、で、交換したいって言ったものが、交換したいって言ったものの、服がセットで出てくる可能性もあります。それは交換では含めないので大丈夫です。はい。例えば、ハピナラヘルちゃんワンピでヘアと靴もついてくるけど、キャンペーン出してとかそういうこと言わないので大丈夫です。はい。トリコロールリボンスニーカー。すいません。よかった、携帯倒れなくて。ピントが合わないんですよね。それに、すいません。ちゃんとそれね、悩んでんですよ。樹脂バナナメイクです。人種小下げヘア。ベルディガルロンバスパンツ。マリンチェックスカート。マリンハートネックレス。フレボーダンゴシュシュヘア。ロニーハードケープアンダスマレギンスが4つありました。ちょっと待ってくださいね。はい、こんな感じで。はい。ロニーふわふわワッペンパーカー。ロニーロゴプリントファーショーツ。ロニーヒョウふわ采配ブーツ。で、次、プリズムストーン。プリズムストーンはビビットバイスロゴパーカー。コンセッションのプリズムストーンマカロンカラーハートカーで。ちょっとね、ピントが本当に合わないんですよ。どうしたらピントが合うの？次、アースマジック。はい。アースマジックフードリボンパーカーが2個。アースマジックフリルレースショーパン1個。次、ディアクラン超いっぱいあるんですよ。はい。まず。ディアクランシックロゴニット。で、ガムのディアクラン、ドット柄トップス。ディアクランスモークパーカーが、なんと3つもダブっていましたね。で、ディアクランシックニットベレー。これは全コート揃ってますね。これは。
ディアクランスペースパターンミニスカ。で、次、セブンスコーデエスニックドレスブリリアントスタイル。セブンスコーデフェミニンドレスブリリアントスタイル。次、キャラストーン。いきます。アーモンドグリーンパンプス3つ。まだビナラヘルちゃんワンピースありましたね。ごめんなさい。こっくり色チェックワンピ。あ、ごめんなさい。4つありました。見えるかな？はい。ストライプショーパン。シールドストーン。違う、間違えました。ケールムチーフネックレスが3つ。シーズンじゃなくて、イノセントフレンドシップワンピ2つ。で、レディアントレインボークラウンが3つ。はい。で、シーズンのストーンがビッグフラワートップス1つ。サプライズ。これは、もういいや、後で見ます。ペアトモラブリーニコニコワンピが2つ。で、クリスマススノーメイクが2つ。ルースリアナローファーが4つ。クリスマスチョコケーキワンピが2つ。やばい、入りきらなくなってきた。で、クリスマスキャンディーブーツが2つ。で、それにも入れちゃう。で、ルーセリアナゴージャスジャケットが1つ。ルーセリアナゴージャススカートが1つ。こちらはコーデが揃ってますね。はい。プリズムストーン同士じゃなくていいんで、はい、全然アイカツとプリズムでの交換でお願いしてってか、それ以外で、あと先送りをしてくれる方、はい、先送り、私が先送りしたら、その交換したものの一つ、例えばレア同士で交換したものをキャンペーンに変えるよとか、あとはおまけのアイカツをレアを多くするよとか、そういうふうなことをしてくれるっていう方だったら先送りします。はい、といったことで手も持ってください。あとは、私が話の中で全然いいよとか、すんごい優しい方とかは、もし相手が先送りができないんだよねっていうことがあったら、それだったらやりますが、それ以外は無理です。はい、全然何もしてくれないのに優しく、そういうのもないのに先送りしてとか、そういうふうは無理です。今の話気にしないでください。もし意味不明だったらごめんなさい。で、もし人と、こういうの被っちゃったりしたら、私が持っているものを提供するので、ダブリじゃない方で提供したりできるものもあるので、こちらは考えます。はい。お願いします。ぜひ、これ、お願いしますね。はい。9分になったので、10分前で終わりますということです。はい。次は、リクエストの、希望アイカツカードを紹介したいと思います。最後まで見てくれてありがとうございました。この動画をアップしてから、紹介したいと思います。それでは、バイバーイ。